耳元でポーンってきたらうるさいでしょ。鏡元に来るのはうるさいな。ああいう感じでうるさくたね。いびきがうん。可愛いもんでしょうね。可愛くないよ。なんでよ。そうカッて何か。わかんない。溜めてからカってな。苦しいって私がなのね。これ息できない。これ共感できる人多いかもな。隣で寝てるだけなのにだよ。窒息しそうになる。あれ窒息しそうなん俺やのに。うん。窒息してるんだと思う。してへんわ止まってるもん。あ、そうなんだ。うん。私が苦しいいつも。夜中に苦しくて苦しいってなる。全然起こされんのうん、眠いからもう寝る。俺ほっとかれた苦しいって思っててもう眠いって言ったら寝てる。